47年ぶりの12月台風、反戦指数が急降下。ファイブアイズ同盟立法会選挙の結果に注目。中国共産党中央規律検査委員会ポン・シュアイ選手と対照的な歌人歌手批判。中国女性陳情者頭を剃って中国共産黨に抗議。各位觀眾大家好，今日係12月21號星期二，歡迎收睇疫情最前線，我係 Zack。今、香港には異常な天気が訪れています。昨日、香港天文台は1974年以降、12月に警告シグナルが出されるのは初めてとなる警戒信号1号を発令しました。天文台は本日正午頃に台風ライが香港に最接近すると予測しており、夜間の風の強さに応じて強風信号3号の発令を検討するとしています。また、香港の株価は2取引日連続で下落し、反戦指数は400ポイント以上下落しました。香港上場のオールドエコノミー及びニューエコノミー銘柄が一転して下落し、反戦指数は1年以上ぶりに再び23,000ポイントを割り込んで、447ポイント安の22,744ポイントで取引を終えました。この日の売買代金は1247億元超に縮小し、昨年3月24日以来の低水準に落ち込みました。キャッシュアセットマネジメントリミテッドの取締役社長である楊光前氏は、23,100ポイントの水準は相当重要である。もしこの水準を2日連続で回復できない場合、反戦指数は22,200から22,300の水準まで後退しなければならない可能性があると述べています。同時にテクノロジー指数も 3% 以上の下落となり、発売以来の最安値で取引を終了し、引き続き市場をアンダーパフォームしています。もしかすると天候や株式市場も香港の投票率に不満を示しているのでしょうか。一昨日終わった香港の立法会選挙は実に国際的に注目されています。選挙後、ファイブアイズ同盟の外相と国務長官が共同声明を発表し、香港の選挙制度の民主的要素が損なわれていることに深刻な懸念を表明しました。同声明はイギリス、オーストラリア、カナダ、ニュージーランドの外相とアメリカ国務長官によって発表されました。声明では主権移譲以来、香港では様々な政治的立場の候補者が競争的な選挙で競い合ってきたが、今回の選挙はその流れを逆転させたと述べています。声明はまた、香港が今年行った選挙制度改革が直接選挙による議席数を減らし、新たな審査手続きを設け、有権者の選択を制限し、意義のある政治的反対の声を拒絶していると指摘しました。香港の反対派政治家の多くは47人の国家安全法事件の被告のほとんどを含め、まだ裁判待ちの身柄拘束中か海外に亡命しています。ファイブアイズの外相と国務長官は香港版国家安全法が香港に及ぼす萎縮効果等について深刻な懸念を表明しました。また声明では異なる平和的見解の表現空間を守ることが香港の安定と繁栄を確保する最も有効な方法であるとし、中国に対し国際的義務に従って行動し、中英共同声明が保障する香港の権利と基本的自由を含めて尊重するよう促しました。次のニュースです。元妻の李成来さんに不貞行為を告発された歌人歌手ワン・リーホンさんは今朝、一時的に仕事を休むとの声明を発表しました。中国共産党中共中央規律検査委員会は最近公式サイトに、芸術をやるにはまず徳を積むべきという記事を掲載し、ポン・シュアイ選手と張高麗の事件とは対照的な見解を示しています。中国本土に活動の場を移して長年になるワン・リーホンさんは歌人芸能界の大物歌手と言われています。最近元妻の李成来さんと離婚したことを明らかにした後、李成来さんが12月17日からウェイボーでワンさんの私生活のスキャンダルや人格問題を暴露し、彼女に対する精神的な脅迫と虐待及び結婚生活での不倫などを暴露し、世界の歌人社会に相当な衝撃を与えています。ワン・リーホンさんは中共を称える赤い歌をたくさん歌い、さらに党を愛する内容のドラマにも出演しましたが、スキャンダルが発覚してから中共はすでに彼を3回もぶっ潰しており、ワンさんの中国での芸能活動は大きな打撃を受けています。
まず、当メディアの CCTV がワンさんが参加した党を愛する赤いドラマのエンディングソングを歌手のタン・ウェイウェイさんのソロバージョンに変更し、ワンさんの名前を削除しました。また、当メディア環球時報のコシャクシン元編集長は、ワンさんを切り離しただけでなく、彼は台湾系アメリカ人で中国大陸人ではないと強調し、さらに、ワンさんの大陸での芸能史上はもう終わったと発言しました。中共中央規律検査委員会も19日、芸術をやるにはまず徳を積むべきという記事を公式サイトに掲載しました。一方、中共がワン・リーホンさんに対して大きな動きを見せている中、中国の女子テニスプレーヤーポン・シュアイさんは、張高麗元国務院副総理から性的暴行を受けたことを明らかにしてから姿が消え、世界がその行方を懸念しています。しかし、中共の高官や党メディアは国内の世論を制御し、このことを存在しなかったようにしています。このダブルスタンダードは非難を呼んでいます。蒸発したと見られていたポンさんは19日日曜、上海で行われたシティクロスカントリースキーレースに姿を現し、北京のシンガポールメディア連合長官のインタビューに初めて応じました。記者の質問に対し、彼女は何度か間を置いて質問が聞こえなかったと言い、反応が少し遅いように見られました。WTA に宛てた手紙について尋ねられたポンさんは、11月2日のウェイボーの投稿と矛盾するような性的暴行を受けたと言ったことを否定し、その投稿は指示でみんな多くの誤解をしていると述べました。しかし彼女はインタビュー中、誤解は何だったのかを説明せず、また張高麗についても言及しませんでした。インタビュー映像では現場に警備員らしき黒服の男たちがいました。ポンさんが表に出てインタビューを受けたことに対し、海外のツイッターでは多くの議論が巻き起こり、疑問視する声も聞かれました。独立系コメンテーターのロナン氏は次のようにツイートしました。ポンさんがインタビューを受け、再び個人的でプライベートなことだと発言したことで、ウェイボーの投稿が彼女によるものだと確認された。また、英語ができないという言い方からすると、あの英文メールは彼女が書いたものではないことも確認された。最初の挨拶の流暢さから質問の答えを避けるまで、彼女が受けたプレッシャーと傷、そして内なる恐怖が伝わってきた。彼女の背後の遠くで制服を着た黒服の人が彼女を監視していた。在米中国時事評論家の新法氏は、ポンさんが上海に姿を現し、連合長官に遭遇したことは、明らかに当局が企画したもので手順よく事件をなかったことにしようとしているとの見方を示しました。最後のニュースです。現在の中国社会では正義は跡形もなく、最近一部の女性が中共の暴政に抗議した方法は絶望的で仕方ない選択であると感じられます。河北省の女性陳情者張春光さんは12月18日、中共の強権が法律にとって変わったことや政府と企業の癒着に抗議し頭を反りました。他にも抗議のために頭を反った女性として李玉さん、王菅さん、林秋麗さん、張蘭英さんなどがおり、いずれも長い間陳情を続け、問題を解決できなかったばかりか、当局側から暴力的に陳情を阻止されました。張春光さんは河北省新興投資での銅山開発に100万元近くを投資しましたが、配当金が得られなかったため陳情をしに行ったところ、かえって地方政府に拘留され、監視される羽目に遭いました。張さんは20日、新東人テレビに対し、中共が法ではなく強権を行使することに抗議して頭を反ったとし、次のように語りました。中国は今、無法の限りを尽くしており、政府と企業の癒着は国民の活路がないほどに達している。裁判の判決もあって訴訟も勝っているが、6年間執行されていない。執行される人にお金がないわけではない。政府が彼らを守っているからだ。聖徳氏の指導者たちは行動せず責任をなすりつけてくる。山東省の陳情者である李玉さんは、彼女の家が強制的に取り壊されたため、長年北京で権利を主張し続けてきました。11月2日の夜、彼女は路上で乱暴に拘束され、地元に帰され14日間隔離されました。11月22日、彼女は北京宝山の派出所に通報しましたが、警察は政府の行為であると言って立案しませんでした。そのため李さんは頭を反って抗議に出ました。彼女は次のように語っています。法整備の12月4日に沿った。張天さんの支援をした時は12月2日の夜9時で北京におり、その際に地方政府に拘束された。
その後、北京に通報したが事件にしてもらえず、上級機関に状況を反映しに行ったら、お互いに責任をなすりつけ、対処してもらえなかった。私は当局に法も神も天理もないことに抗議している。10月22日、遼寧省の陳情者王菅さんの夫、張文和さんは警察に逮捕され、精神科病院に入院させられました。そこで彼女は10月26日に頭を剃って抗議に出ました。北京では現在、ヘアカットを必要とする女性陳情者に無料でヘアカットを提供する美容院が開設されています。今日嘅疫情最前線就到呢度，多謝各位收睇，守護真相絕對唔會放棄，我哋嘅堅守需要大家大力嘅支持，更加需要大家訂閱我哋嘅 Patreon。我係 Zack，下次再同大家見面。